閉まります。ご注意ください。ご乗車ありがとうございます。橋を行きます。次は北大宮です。山手線は車内にお忘れ物ございませんようお注意ください。お客様にお願いをいたします。電車がありましたら、ホーム黄色い線内側をお割り切りくださいますようお願いをいたします。事故防止ご協力お願いをいたします。まもなく北大宮です。出口は右側です。ご注意くだ
まもなく大原です。出口は左側です。次は7坂です。まもなく7坂です。出口は左側です。岩槻です。
川沿い岩槻出口は右側です。東松東松